皆さんこんにちは、しのです。この前お散歩していたら、ミノムシ庵って書いてある建物を見つけたんだ。あれって誰かのお家なのかな。そうだ、忍子先生に聞いてみよう。忍子先生こんにちは。しのさん、どうしたの。先生、ミノムシ庵って知ってる。もしかしてミノムシのお家なの。もちろん知ってるわよ。でもね、あれはミノムシの家じゃなくて、服部土方という江戸時代の俳人が住んでいたところなの。へえ、俳人ってことは芭蕉さんと同じだね。よく知ってるわね。まさに土方は芭蕉に幼い頃から俳句を教えてもらっていたの。大人になってからは伊賀で俳句の中心的な存在として、今度は人々に教えるようになったのよ。そうなんだ。ミノムシ庵には土方っていう人が住んでいたことは分かったけど、どうしてこんな名前で呼ばれているの。いい質問ね。土方は32歳の時、今のミノムシ庵に移って俳句に専念するようになったの。その時に師匠である芭蕉が土方に送った「ミノムシの根を聞きに来よ草の井を」という句にちなんでこう呼ばれているのよ。へえ、土方さんと芭蕉さんは仲が良かったんだね。そうね。芭蕉は伊賀に帰った時には土方の庵に泊まったり、土方と句会を開いていたそうよ。芭蕉が亡くなった後も伊賀の人たちはミノムシ庵に集まって俳句を楽しんだと言われているわ。芭蕉さんはたくさんの人に慕われていたんだね。そうね。土方は芭蕉が亡くなった時に芭蕉の死を悲しみながらも、その教えを集めて後の世の人に伝える決意をしたの。そして芭蕉の教えをまとめた本が三蔵詩よ。この中には徘徊は三席のわらべにさせよという言葉が伝えられているわ。これは俳句は幼い子供にさせるのが良いという意味なの。しのさんも俳句を勉強してみるといいかもしれないわね。いずれにせよ、土方がこうして芭蕉の教えを書き残したことで、私たちは多くのことを知ることができているのよ。そうなんだね。ところで土方さんはどんな句を読んだの。じゃあここで一つ土方の句を紹介するわね。そっと行きて若菜妻葉や鶴のそば。これは庭にやってきた鶴を米寿を迎えたいとこの祖母に例え、若菜の雑炊を炊いて長寿を祝いたいと思って読んだ句よ。ミノムシ庵の敷地内に句碑が建てられているの。この他にも市内に土方の句碑が建っているから、一度探してみるといいわよ。句を書いた人がどんな人だったのかを知ると感じ方が変わって面白いわよ。そうなんだね。いろんな俳句の楽しみ方があるんだね。教えてくれてありがとう、先生。またわからないことがあったら教えてね。わかったわ。いつでも聞いてね。それじゃあまたね。